23日日曜日に京都競馬場で行われた春の G1 戦線最終戦の宝塚記念、アメババを味方につけて菅原騎手鞍上のブローザホーンが勝利したことが話題になっているようです。それに対しての競馬民の反応を見てみましょう。ブローザホーン強すぎわろたわらわら。宝塚記念ブローザホーンが G1 初制覇、ドーデュースは敗れる。6月23日京都11レースで行われた第65回宝塚記念は、綱原明騎乗の3番人気ブローザホーンが勝利して嬉しい G1 初制覇を飾った。勝ちタイムは2分12秒0。2着に7番人気のソウルオリエンス、3着に5番人気のベラチオオペラが入った。道割を得意とするブローザホーンはアメババにも負けない素晴らしい走りを披露した。鞍上の菅原明騎手、ブローザホーン、ジンバともに G1 初制覇。直線ではババの異様外立ち沿いを一戦、オノババを苦にすることなく鮮やかに差し切りを決めた。場内からは初 G1 制覇を決めた砂原明騎手へアキラコールが起こり、渾身のガッツポーズで応えていた。一番人気に支持されただけ豊か騎乗のドーデュースはまさかの6着敗退。こと勲の砂原明騎手はものすごく嬉しいです。ここまで乗せ続けていただいた関係者の皆様に感謝の気持ちでいっぱいですと喜びの声を届けた。菅原くんおめでとう。土砂降りはろた。思い切り適正出たレースだな。雨が降るほどブローザホーンって言うてたやん。勝因は雨、恵みの雨だったな。信じられるのは重厚者。一頭だけ明らかに露骨なほど末足が違った。大外強襲しびれたわ。明らくんうまく乗ったわ。おめでとう。ソウルオリエンスの皐月賞みたいだった。ソウルオリエンス勝ててただろ。ソウルオリエンス前つまらなきゃ勝ってたろ。オモババの鬼やんこいつ。凱旋門賞行ってこい。レーススタートして恵みの雨が。やっぱりこの馬道割るの鬼だわわら。雨と乗り方が良かった。やっぱ雨降るとつえー。どんだけ不良得意なんだよ。中高車がワンツー。とんでもないオモババ高車だな。おい、やはり水勝ち付きだったか。こんなのが勝つんだからな。ババ適性は本当に大事。強いは当然強いけど、オモと京都で運が向いたな。そう、外回りで草。全レースこの位置取りでええやん。やっぱりオモババの鬼やったわわら。宣言通り悪天候を味方にするのかっこいい。これ帝王ロイヤル怪我せず出てたら勝ててたのでは。帝王ロイヤルは出たら勝てたかもね。馬もだが騎手の判断がうめえよこれは。完璧な勝利。道割るの鬼ワンツーで順当。コバのエキファやね。成長力がすごい。ソウル完全に外に回してればと思ったけどどうかな。4歳も上位は強いんだよな。これフロックじゃないで本当に強い。なんか外ラチいっぱいまで使ってるの昔っぽい。最後新山みたいだったな。外ラチから飛んできた。令和の新山。競馬場の端っこ走って最強馬候補のドーデュース倒した。イクイノックスよりもヤバすぎだろ。もうブローザホーンが凱旋門行けよ。小型のオモババ得意ならヨーロッパ行けんじゃね。タイトルホルダーに次ぐを貸したの大物や。余裕だったな。一頭だけ手応えが違った。オモババ強者だわ。坂の下りからの手応えヤバいなブロホーン。ベラジオもソウルも4歳か。4歳に3着いけるやん。このババならソウルオリエンスも来るんだな。ソウル外詰まりまくりで草。4歳もよくやったとはいえ、プラダリアと僅差だけに。競馬イタミン、4歳馬は明らかに舐められすぎ。馬券から外すのはありえないよ。周りに流れて4歳切ったやつはありえんわな。競馬イタくらいだろ、4歳舐めてなかったの。競馬イタだけ4歳馬信じてたのすげえわ。ソウルはともかくベラジオオペラ切るのって4歳を心から憎んでるやつくらいだろ。よその競馬コミュニティはまず4歳いらないって論調だったな。レベル低いと言われたハルテンと大阪杯組で決まりや。ドバイ組なんていらなかったんや。オモババが得意な順って感じだな。オモババ校舎が勝つぐらいの差しかなかったってことだな。点が味方したにしてもよくやった。ブローザホーンみたいなのが凱旋門賞適正あるのかな。このババで一頭だけ別次元の末足で完勝。化け物すぎる。なんでこんな馬が今まで G1 に勝利だったんだ。凱旋門賞確定演出やんけ。今年はドロンコかもしれんからは良いけ。不良ババ全勝。ブローザホーン。428キロだからオモババが展開向いたんやろな。中山フェスタになれそう。凱旋門おめでとう。日本とはババが違うんだから、日本で強い馬が凱旋門賞にこだわる必要はないと思うが、あえて凱旋門賞目指すならドージュースよりブローザホーンの方が期待が持てそう。もろに適正出た感じか。宇宙最強だわ。ほんまにババが渋ったから走れましたみたいな奴らが上に来てるな。エクファ無敵だろ。このババ対応できるのエクファだけ。デアリングタクトもエクファだっけ。オモババ強いんだな。エクファねえや、菊花賞。
デアリングタクト桜花賞、アリストテレス AJCC、ブローザホーン宝塚記念。この決闘は両馬場も強いがなぜか道は強すぎるな。ソウルオリエンスが2着争いできるあたり、オモババならそこそこやれそうだな。勝つにはテルテル坊主必要かもな。最後ちぎってるから相当強いわ。凱旋門賞行ってほしい。馬場の適性と外枠が効いたな。新しくなった京都は馬場が終わってるから、雨なんて降ったらこうなっちゃうんだ。最後エンジン点火してからの伸びよかったな。ブローザホーンだけ末足の切れ違いすぎて笑った。オモババの王。馬場関係なく普通に成長してる。春天も仕掛け遅れからすごい足で追い込んできたし。道悪になってほしいとまで陣営が言っていた馬のワンツー。まあドウデュースを馬場で切れれば簡単な馬券だったな。馬券は外したけど菅原おめでとう。コース取りも完璧だったな。ブローザホーン馬場が悪化するほど強くなるし、マジで凱旋門勝つ馬ってこういうのなんだろうな。去年の宝塚記念、有馬記念は出てたらどっちか勝ってたろうに。凱旋門も楽勝しそうだな。でもこういう馬が挑戦するときはパンパンのレコード馬場になったりするんだよな。軽量でオモババ校舎でスタミナあるんだからオモババ凱旋門なら向いてる。両ババならキレ勝負であっさり負けるだろうけど。オモババならこの馬だな。秋もババが渋れば突っ込んでくるかもしれん。関西2009はブローザホーンにとって大きいよな。毎回直前輸送で馬体重管理大変だったのがなくなったし。馬は強いが菅原が勝つわけないってオッズの付き方だった。ババ適性はあるやろうけど通ったところが良かったわ。ナイス騎乗や。今回は以上です。よかったらチャンネル登録と高評価お願いします。ご視聴ありがとうございました。